よし、じゃあ、授業を始めます。最初の授業なのでね、私の自己紹介からやろうと思います。私の、名前なんですけど、はい、ひらがな4文字でね、すね当てと、言います。一応、出身大学は、東京大学です。何か質問とかありますかね？なさそうですね。すいません。じゃあ授業始めますか。